私の独断と偏見で厳選した恋ラボのショート動画10選を皆様にお届けします。はい、やっぱり懐かしいあのゲストたちの回も、そしていつもの楽しいメンバーも、そして大人気だったひだるまさんの回も、あっという間に楽しめる総集編になっていますので、ぜひ皆さん楽しんでいってください。そして気になる1位はあの大人気のゲストの方たちでした。見ていて面白いなって思った方はぜひチャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。それではどうぞ。上品だね。無理。いくよ。いただきます。はい、4秒4にらめっこして笑っちゃいけないけにらめっこしましょう、笑うと負けよ、アップップ。見たことあるやつ。帰ろう。最近20代の4割がデート経験なしなんだって。童貞率も右肩上がりなんだって。うん、そういうのは全部マッチングアプリ使ったら解決するんじゃない。ハッピーメールをよろしくお願いします。異性の結婚に求めるものは何？ちなみにネットでは1位は経済力、2位は価値観、3位は人柄。ユキは顔。マッチングアプリ、ハッピーメール、恋愛アイバイザーアドバイザー、マッチングアプリアドバイザー、あ、ごめん、よ。マッチングアプリ、ハッピーメール、恋愛アドバイザーのユキポヨです。ハッピーハッピー。そして深呼吸でカロリーゼロ、どうも、なんねーです。ハッピーハッピー。方に対してとか、まあ、その LGBTQ 全部に対して、うん、絶対 NG ワードとかあるんですか。タチヤたち、いわゆる、うん、そのゲイの人たちが言っても平気な言葉なんだけれども、うん、そういうストレートの方が使うとゲイの人たちとかに失礼になる言葉とかがあって、うん、やっぱりホモ、オカマっていうのは言っちゃいけない。バリラバリラでアルバイト、大丈夫かな。いただきます。うん、うまい。おやも会社の飲み会に行きたくないんだけど、なんて返事すればいい。マイアミに行くから無理。笑顔で笑っちゃいけないゲーム。しましょう、笑うと負けよう、アップップ。てれれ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 れ。はい、皆さん最後まで見てくれてありがとうございました。そう、私のチョイスはどうでしたかね。皆さん楽しんでいただけましたか。私はもうすごいお気に入りの10選になってるんですけど、本当にあの大体結構マジで酔っ払ってるので、あのほとんど記憶がないんです、いつも。なんでこうショート動画を見るときは、初めて見るときは結構緊張してるっていうか、なんだろう、大丈夫かなっていうキャーみたいなホラー映画を見る感覚で見てるんですけど、はい、まあこれからもいつものメンバーで楽しくわちゃわちゃとお酒も飲みながら、 恋バナも楽しみながら、楽しんでいきたいなと思っています。ぜひこんな私ですが、これからもよろしくお願いします。